皆様ごきげんよう。チューリップラジオのお時間がやってまいりました。今日も私の好きな曲を歌ってみたいと思います。今日はシャルーキーの僕のドラえもんという曲があるんですけれども、こちらもとってもいい曲なので歌ってみたいと思います。君は僕のドラえもん、僕に人生を教えてくれた。おもちゃなくして泣いてる僕に、君はいつも魔法をかけてくれたね。確実に流れる時間の中で失ってくものもたくさんあったよね。流れの早いこの街で少しずつ僕も変わってくけど、君と一緒にこの空を飛びたいな。何もかも忘れて昔のようにじゃれ合いたい。君のことをいつか幸せにできるかな。大いなる期待とおぼろげな未来をそう指し示してる。理想主義の僕を非難した。人生は金だっていつも言ってた。そういう君の方が僕よりも本当はずっと愛の深さ知ってた。偉い人なんて誰もいないさ。少しずついろんな経験積んで、それを乗り越えたものだけが偉く見えるんだってことが最近になってわかるよ。君のユーモアをみんなに届けたいな。何もかも忘れて刹那の時を笑い合いたい。そしていつか素敵な夢を見せれるように忙しい日々と現実の中でいつも願ってる。止まることが許されぬ状況で君のこと時々思い出すんだ。すべて終わったらまた話そう。くだらないことをいっぱい話そう。いつもそばにいてくれたあの頃を昨日のことのように映画のようにまた思い出す。君がくれた素敵な日々への